武蔵野吉祥寺倫理法人会、本日もモーニングセミナー無事に終わりました。茨城さんありがとうございました。素敵な講演でございました。はい。そして来週はですね、工藤スーパーバーザーに来ていただきます。しおりの解説ということで、今度第3章、なかなかやらないところなので、多くの方ご参加お待ちしております。武蔵野吉祥寺から元気を。はい、皆さんお待ちしております。お待ちしてます。